こんにちは、こんばんは。今日はトレヒット購入品がたくさんあるので、そちらの紹介をしていきたいと思います。主に日向坂の生写真がメインになってくるんですけど、はい、こんな感じで大量に届いたので、はい、早速紹介していきます。まずは購入品から紹介します。まずメルカリなんですけど、はい、ひなののダサラの缶バッジですね。こちら梱包もありがとうございます。はい、僕も制服のやつだけ持っていなかったので、はい、買っちゃいましたね。ありがとうございます。で、続いてですね、写真なんですけど、個室ケースと袋ありがとうございます。ひなのの結構太め売りみたいなのを買ったんですけど、はい、5枚ですね。はい、まず、そんなことないよ封入の中ですね。はい、今こちらワンコンプと、ゆるく参考を始めたいなと思ってたので、買ってるんですけど、ワンコンププラスこのよりと引きとポーズで、座りは3枚も揃ってて、で中もこれで3枚揃った感じになるので、この3種類のポーズをあと1枚ずつ希望しています。よいしょ。はい、で続いてが、紺色の封入のハートですね。で、紺色の封入はまだ全然集まってなくて、今ワンコンプとこの中が1枚浮いてる形になるので、この2種類のポーズはあと1枚希望していて、他のポーズは2枚ずつ希望しています。はい、で続いてが、キツネの座りですね。キツネなんですけど、すでに、ね、こちらは参考している種類になるんですけど、シルビアツブで、はい、座りもう1枚欲しかったので、はい、買わせていただきました。ありがとうございます。はい、で続いてが、ダサラの私服のよりですね。こちらも参考してるんですけど、今参考と中引きが浮いていて、はい、これでね、4コンプ目になりましたね。ありがとうございます。はい、でラストが、青春の馬の座りですね。ありがとうございます。これは何枚でも希望しているので、はい、嬉しいですね。ありがとうございます。では続いてから、トレ品、あ、違うな、まだ購入品がありました。ローソンの今コンプリンで印刷ができるんですけど、それで印刷してきたものを紹介します。はい、まずニエル版のひなのですね。ひなののね、このポーズしててめっちゃ写りもいいし、やっぱローソンのやつはね、画質がめちゃめちゃいいので、ちょっとお高いんですけど、はい、印刷してきましたね。飾れるか、あ、いけた。はい、かわいいですね。ありがとうございます。で、ブロマイドもね、影ちゃんを1枚と、鈴鹿ちゃん1枚と、ひなのはね、3枚印刷してきました。もうめっちゃ可愛くて、はい、これね、全部印刷すると結構値段いくんですけど、まあね、可愛いので印刷してきちゃいましたね。はい、超可愛いですね。はい、ありがとうございます。はい、でここから取引紹介していきます。最初は乃木坂系から紹介していきます。何個かあるので、はい、まず個室ケースと袋ありがとうございます。5枚取りしてもらったんですけど、まず久保ちゃんの2020年浴衣の中ですね。はい、こちらはより引きをね、持っていて、夜ので引かせてもらいました。ありがとうございます。めっちゃね、これ髪型可愛くて、可愛いですよね。一応提供もできます。はい、で続いてが、真夏のかぎ針編みの引きですね。こちらすごい希望していて、はい、より中で持っていたのでコンプになりました。ありがとうございます。で続いてが、ミリアのリゾートワンピーかなの引きですね。はい、こちらもより中持っていたのでコンプになりました。ありがとうございます。はい、で続いてが、エナメルのミリアのよりですね。ありがとうございます。エナメルのミリア全然見かけなくって、はい、まだ1枚も持っていなかったので、やっと1枚目ですね。ありがとうございます。はい、で続いてが、2020年浴衣のミリアの座りの引きですね。ありがとうございます。ミリアはね、ノーマルの3種しか持っていなかったので、とりあえずね、4種揃った感じになります。やっぱね、座り寄りが難しくって、まだ真夏もミリアもランジュもアヤネもなくって、はい、すごい希望してますね。はい、ありがとうございました。はい、では続いての方です。個室ケース2枚と袋ありがとうございます。お手紙もいただきました。この度はトレーありがとうございました。また機会がございましたらよろしくお願いします、ということで、はい、こちらこそよろしくお願いいたします。はい、4枚トレーしてもらったんですけど、まずセミコンで、はい、カッキーのビッグパーカーのより引きですね。ありがとうございます。こちらは寄るところでトレーしてもらってて、はい、中があるのでコンペになりましたね。ありがとうございます。多分ビッグパーカーは
なんだろう、5セット買ってるんですけど、ブダちゃんもコンプできたし、楽器もあるし、なかなか弾きが良かった曲がありますね。はい、では続いてがあやねちゃんのルートのよりですね。こちらはこちらはですね、あれあった、はい、中弾きを持っていたので無事コンプになりました。ありがとうございます。可愛いですね。かっこいいか、かっこいいかな、違うかもしれない。ありがとうございます。はい、でラストもすごい嬉しかったんですけど、ミオナの2018年えと犬のよりですね。はい、こちらは中弾き持っていたのでコンプになりましたね。えとのね、犬はあの2期生だけフルコン目指してて、でミオナのよりだけなくって他は全部揃ってたので、これで2期生のね人がフルコンになりましても、めちゃめちゃ嬉しいですね。これはね、また機会があればそれをね見せたい、ファイルで埋まった状態のものを見せたいなと思ってるので、はい、めっちゃ嬉しいです。ありがとうございます。では続いての方です。個室ケースと袋、ありがとうございます。お手紙もいただきました。よいしょ。今回もドレしていただきありがとうございました。これからも動画投稿頑張ってください。また機会があればよろしくお願いします、ということで、はい、こちらこそありがとうございます。結構真夏同士でドレしてもらってすごいありがたかったんですけど、6枚ですね。はい、まずちょっと真夏じゃないんですけど、 CF のミリアの中ですね。ありがとうございます。こちらはあげたいなと思ってる子がいるので、はい、提供許可にさせていただきます。はい、でここからね、全部真夏でめちゃめちゃねありがたかったんですけど、はい、まずなんだっけな、これチェックジャケットセットアップかな、チェックジャケット、ちょっとね自信がないんですけど、真夏のよりっちゅになります。はい、こちらはまだ持ってなかったので引きを希望しています。はい、で続いてがなんだっけな、ジャンプスーツかな、真夏のよりですね。もうほんと最近写真の名前が覚えられなくって申し訳ないんですけど、よいしょ。はい、こちらは中引き持っていたのでコンプになりました。ありがとうございます。はい、で続いてがベースバースデーライブ衣装1番の引きですね。はい、こちらもこれでねコンプになりました。めっちゃありがたいですね。ありがとうございます。これ結構写り好きですね。めっちゃ可愛い。はい、でラストが大大の中ですね。はい、こちらも大大じゃない、パステルですね。パステルの中ですね。はい、こちらもねより引き持っていたのでコンプになりました。ありがとうございます。真夏のコンプがこれでたくさん増えてすごい嬉しいですね。はい、ありがとうございました。はい、では続いての方です。大きい個室ケースありがとうございます。すごい身内の方とお取りしてもらってお手紙もいただいてるんですけど、ちょっと紹介は伏せてほしいということだったので伏せさせていただきます。ここから乃木坂もあるんですけど、日向メインで紹介していきたいと思います。はい、まず身内の方なんですけど、取り品ですね、7枚紹介していきます。はい、まず影ちゃんの MST 衣装の座りですね。はい、こちらはよいしょ、今引きがあるのでより中も入ってくるはずなので、はい、コンペを手になります。はい、で続いてがひなのの M ステの中ですね。もうね、何が何枚入ってくるか本当に集めてるとわけわかんなくて、とりあえずこれ中は1枚目ですかね。はい、ありがとうございます。続いてがあざとかわいいの座りひなのですね。はい、2枚引かせてもらって、1枚は地引きしていたので、はい、コンペになりましたね。そう、あざとかわいいの開封動画撮ったんですけど、ちょっと上げれなくって、そう、申し訳なかったんですけど、あざかわはね、ひなのを中引き座りで攻め込んで地引きしていたので、かなりね集めやすかったですね。はい、ありがとうございます。はい、で続いてが、あ、ここからね、乃木坂でこれはほぼちょっとおまけみたいな感じだったんですけど、はい、モノクロームポートレートのランジェのコンペですね。ありがとうございます。これはね、たくさん欲しいやつなので、はい、めちゃめちゃ嬉しかったです。ありがとうございます。ね、ちょっと、おまけですね。ありがとうございます。で、あとおまけもね、いただいてるんですけど、袋ありがとうございます。はい、生写真カードをね、いただいてしまったんですけど、はい、モノクロの真夏の、ポーズしてる方のよりと、あやねちゃんの引きをいただいてしまいました。ありがとうございます。めっちゃ嬉しいですね。これ買ってないので、生写真カード可愛いですよね。飾りたいけど、ひなの隠れちゃう、あ、いい感じ。はい、ありがとうございました。またね、トレする予定はあるので、はい、またお願いします。はい、ここからもう完全に全部日向の新種の生写真になるんですけど、はい、大きい声すっきりさん、ありがとうございます。
もう動画多分めちゃめちゃ長くなると思うんですけど、ご了承ください。はい、とまずあざとかわいいのすずかちゃんの座りですね。すずかちゃんは、はい、中引きをね地引きしていたので、はい、これでセミコンですね。よりも多分この後出てきますね。よいしょ。はい、で続いてがとひなののフォーステレビ衣装の引きですね。こちらは多分地引きはしてなかったので、そうですね、はい、とりあえず1枚目ですね。はい、で続いてがこちらも M ステーションの引きですね。もうこれもそうです、地引きしてないのでとりあえず1枚目ですね。じゃあ続いてがあざとかわいいの引きですね。よいしょ。あざかわは、はい、これ1枚地引きしていたので2枚目ですね。ありがとうございます。よいしょ。はい、では続いての方です。一回これ履けますね、パンパンになっちゃったので。硬質ケースと袋ありがとうございます。お手紙もねいただきました。よいしょ。この度はトレードしていただきありがとうございました。生写真だけでなくメイク道具やコスメなどの動画も見ているので参考にさせていただいています。これからもそのような動画をたくさん上げてほしいです。少しですが乃木坂の生写真を集めなくなったのでおまけとして付けさせていただきました。希望していなければトレに回していただいても大丈夫です。また機会がありましたらよろしくお願いしますということで、はい、ありがとうございます。嬉しいですね。なんかコスメとかの動画好きって言ってくださるのは嬉しいので、またねあげたいなと思います。なんか結構最近もコスメ買ったりダイソーでめっちゃいろいろ買ったので、それもね紹介したいなと思ってるので、よければ見ていただければなと思います。ラプンツェルありがとうございます。これ可愛いですよね。私も持ってますこれ、ね、めっちゃ可愛いですよね。はい、ありがとうございます。では早速プレヒンから紹介します。はい、4枚でまずひなののMステの中ですね。はい、こちらはとりあえず1枚目ですね。はい、で続いてがありがたかったんですけど、はい、かゆちゃんのあざとかわいいのコンプでね引かせていただきました。ありがとうございます。めっちゃ嬉しいですね。はい、ありがとうございます。でね、おまけもねいただいてしまったんですけど、はい、3枚もいただいてしまいました。ありがとうございます。はい、帰り道のあやねちゃんのよりとミリアのよりとランジェの引きをいただいてしまいました。ありがとうございます。もうこの2期生の美女の強さが伝わりますね。めっちゃ嬉しいです。ありがとうございます。こちらはね全て手持ちと入れ替えさせていただこうかなと思います。ありがとうございます。めっちゃ可愛い。こうやって見るともう破壊力がすごいですよね。ありがとうございます。大切にさせていただきます。はい、では続いての方です。大きい声質ケースありがとうございます。お手紙いただきました。今回はトレありがとうございました。 YouTube をいつも見させていただいているのでトレさせてもらえて嬉しいです。またトレする機会がありましたらお願いいたしますということで、はい、YouTube 見ていただきありがとうございます。この方にはひなののをたくさん引かせてもらえてめちゃめちゃありがたかったんですけど、はい、まずMステのひなののよりですね。こちらは、はい、より1枚地引きしていたので、はい、2枚目になりました。はい、で続いてが、あ、そうだ、より2枚引かせてもらったんだ。あ、そうだ、コンプとコンププラスよりをね引かせていただきました。そうでした。そう、めっちゃありがたかったですね。はい、こんな感じでたくさん引かせてもらって、で先ほども見せた通りよりがねこれで3枚揃いまして、よいしょ。で中がこれで2枚目になって、引きさっき出てきましたよね。はい、引きもこれで2枚目になって、で座りはまだこれは1枚目かなと思います。もしちょっと間違ったら申し訳ないです。はい、ありがとうございました。続いての方です。硬質ケースと袋ありがとうございます。お手紙もいただきました。この度はトレードありがとうございます。また機会がございましたらぜひお願いいたしますということで、はい、こちらこそありがとうございます。2枚トレしてもらったんですけど、フォーステレビ衣装のひなのの引きですね。はい、こちらは、はい、これで2枚目になりました。ありがとうございます。続いてがひなののよりですね。ひなののよりはとりあえず1枚目になりましたかね。はい、ありがとうございます。よいしょ。で続いての方ですね。大きい声質ケースありがとうございます。お手紙もいただきました。トレードありがとうございました。推し面同士でトレできてとても嬉しいです。同じひなちゃん推しですのでこれから仲良くしてくださいということで、YouTube やられてるシフォンさんとトレしてもらいましたね。もうずっとね動画見ていた方で、顔をひなちゃん推しなんですけど、めっちゃね嬉しかったです、トレしていただけて。はい、では早速トレビ紹介します。
まずフォーステレビー賞のマリーちゃんのよりですね。マリーちゃんは中引き座りで持ってて、寄ると思ってコンプしたんですけど、コンプになるなと思ったんですけど、ちょっと引き出してしまったので、はい、セミコンの状態になります。ゆるくまあ引きも希望してるんですけど、はい、バラでも提供できます。で続いてが M ステの鈴鹿ちゃんのよりですね。 M ステはあれ今日出てきてないかな、今日多分初ですね。はい、まだねコンプ予定じゃなかった気がするので、中途座りかな、ないので希望してます。あ、引きが多分ないですね、すいません。で続いて座りですね。もう訳が分かんなくなってしまって、すごい長い動画になっちゃってる気がするんですけど、座りは、はい、これで2枚目になりました。ありがとうございます。はい、で続いてがテレビ衣装の引きですね。こちらも3枚揃いましたね。テレビ賞の引き3枚揃いました。ありがとうございます。では続いての方です。ご質問ありがとうございます。はい、2枚トレイしてもらったんですけど、まず M ステの引きですね。 M ステは、はい、こちらで引き3枚揃いました。ありがとうございます。で続いてが、青春の間の座りですね。はい、これはもうめちゃめちゃ嬉しかったです。ありがとうございます。では続いての方です。ダンボール補強と袋ありがとうございます。はい、2枚なんですけど、朝川の鈴鹿ちゃんのよりですね。はい、鈴鹿ちゃんはよいしょ、これでね無事コンプになりました。ありがとうございます。めっちゃ写り可愛くて、はい、いいですね。はい、で続いてがひなののよりですね。朝川のひなののよりはですね、なんかやっぱこう参考をしようとするとめちゃめちゃ大変ですね。あれ、ない多分どっか出てきた気がするんですけど、ちょっととりあえず置かせてもらいますね。一応3枚揃う予定ではありますね。はい、ありがとうございました。続いての方です。個室ケースと袋ありがとうございます。はい、2枚なんですけど、M ステの鈴鹿ちゃんの座りですね。もう20分も撮ってしまってるんですけど、本当に申し訳ない。 M ステ、 M ステ、あ、朝川のひなののよりありましたね。これで、はい、2枚目です。よいしょ、とりあえずより座りですね。ありがとうございます。よいしょ、で続いてが、あ、ひなののテレビ衣装の中ですね。これまだ今日出てきてなかった気がするので、とりあえず1枚目になります。ありがとうございます。はい、続いての方です。大きい声すぎさん、ありがとうございます。はい、4枚なんですけど、まず鈴鹿ちゃんの M ステの中ですね。これ中めっちゃ映る、可愛いですよね。はい、とりあえずより中座りで、引きが入ってくれてなかったと思うのですごい希望しています。はい、で続いてがひなのの M ステの座りですね。これは多分2枚出てきたと思うので、はい、M ステの座り3枚揃いました。ありがとうございます。はい、で続いてがテレビ賞のよりですね。はい、まず1枚あるので、はい、2枚目ですね。多分これは地引きして、はい、2枚目になります。で続いてが中ですね。中先、はい、中もこれで2枚目になりました。ありがとうございます。はい、では続いての方です。個室ゲスト袋ありがとうございます。2枚なんですけど、M ステのかげちゃんの中ですね。これはさっき最初の方に、すいません、中引き座りで、すいません、あとさっきより紹介するの多分自力してて紹介するの忘れたんですけど、はい、コンプになりました。ありがとうございます。はい、で続いてが、テレビ衣装の座り、これ出てきましたっけ。テレビ衣装の座りですね。できてないか、ちょっと1枚目だと信じて、はい、一応3枚揃う予定ではありますね。はい、ありがとうございました。では続いての方です。小石圭さん、ありがとうございます。はい、2枚なんですけど、ひなののテレビ衣装のよりですね。こちらはよいしょ、より3枚揃いました。ありがとうございます。かわいい、本当にかわいい。はい、では
いてはテレビ衣装のかげちゃんの座りですね。かげちゃんは確かコンピューターじゃなかったので希望してますね。まだどこが入ってこないかっていうのを忘れたんです。確かより引きかな、より引きが入ってくれてなかった気がするので希望してますね。はい、ありがとうございました。続いての方です。大きい声質ゲスト福田、ありがとうございます。お手紙いただきました。この度はドレスしてくださりありがとうございました。いつも YouTube 見ています。これからも動画投稿頑張ってください。応援しています。また機会がありましたらよろしくお願いします。ということでありがとうございます。 YouTube 見ていただけて嬉しいです。はい、製品なんですけど、このね、かわいい袋と個室ケース、あ、違う、大きい個室ケースいただいた気がするんですけど、ごめんなさい、混ぜちゃったかもしれないです。ありがとうございます。はい、ひなのね、テレビ衣装の座りを取りしてもらったんですけど、これで2枚目ですかね。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。続いての方です。個室ケースありがとうございます。2枚なんですけど、浅川のひなのの中ですね。これは1枚地引きしていて2枚目ですね。ありがとうございます。はい、で続いてが鈴鹿ちゃんのテレビ衣装のすよりですね。あれ、これは出てきましたっけ。鈴鹿ちゃんはこれもね、コンピューターの予定じゃなかったので、どっかのポーズが多分入ってくれてなかったので希望していますね。はい、ありがとうございました。ではラストの方ですね。大きい声質ゲスト福田、ありがとうございます。よいしょ。はい、すいません。浅川のまずひなののより中引きですね。こちらはですね、引きがこれで3枚揃いまして、より中もね、さっき出てきたと思うんですよね。中中もこれで3枚揃いました。で、よりですね、よりまだ入ってきてないかもしれないんですけど、あれ、さっきでも2枚ありましたよね。ありました、すいません。はい、これでより3枚揃いました。もうめちゃめちゃぐだってしまって申し訳ないですね。はい、で続いてがテレビ衣装の座りですね。テレビ衣装はこれで3枚揃いました。ありがとうございます。で、よいしょ、ラストが同じくテレビ衣装の中ですね。多分これで、多分この動画内で全部揃いましたかね。ひなのは多分ほとんど揃ったと思うんですけど、よいしょ、まだ届いてないのあったか。はい、これでよいしょ、無事揃いました。ありがとうございます。テレビ賞が一番集まりが遅かったので、はい、コンプできるか不安だったんですけど、無事揃えられてよかったなって思います。はい、すごい30分近く撮ってしまったんですけど、最後まで見てくださった方ありがとうございます。はい、お撮りしてくださった皆様もありがとうございます。こんな感じで今日の動画は以上になります。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。バイバイ。